ライブ 2D 塾プレゼンツアライブ2023基調講演。はい、今年もアライブ始まりました。昨年に引き続きライブ 2D 塾の特別番組としてお送りいたします。ちなみにライブ 2D 塾は YouTube のクリエイティブスタジオチャンネルでライブ 2D の講座動画や生配信などを行っているサービスです。ライブ 2D のプロを目指す方に月額990円で好きなだけ学んでいただくことができますので、ぜひチャンネルの方のチェックもよろしくお願いいたします。はい、というわけで、アライブはここ最近はオンラインでの開催が多かったんですけれども、今年は4年ぶりにリアル開催をしているということで、今会場にもいらっしゃってる方いらっしゃいますかね？見てらっしゃいますか？はい、ぜひぜひ楽しんでいってください。オンラインで見てらっしゃる方もぜひぜひ最後まで楽しんでいってください。では、ライブ 2D 社の各事業を担当するリーダーの方々にお越しいただきまして、各事業の現状や今後の展望についてのお話をしていただきます。では、登壇者の皆さんをご紹介していきたいと思います。まずは CEO の中条さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。アライブは今年で10年目ということで、中条さんも10年目の登壇ということでかね。そうですね。はい。頑張ります。はい。続きまして、キュビズムの佐藤さんです。よろしくお願いします。はい。キュビズムは5もね、出たということで、またね、さらに進化するというお話も聞けるかなと思いますので、楽しみにしております。はい。続きまして、にじまの上島さんです。よろしくお願いします。お願いします。上島さんは2回目の登場になりますね。よろしくお願いいたします。そして、にじまライブから原さんです。はい、よろしくお願いします。はい、にじまライブとして原さん初登場ということで、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。続きまして、塾からはキューブ先輩です。はい、よろしくお願いいたします。はい、キューブ先輩。初登場ですね。頑張そうってください。ですね。はい、博士に代わって頑張っていきたいと思います。はい。そして企画制作の石川さんです。はい、石川と申します。よろしくお願いします。はい、私もよろしくお願いします。そして今回の進行を務めます塾 VTuber の音崎ゆなです。よろしくお願いいたします。では早速お話の方に移っていきたいと思います。まず最初は中条さんからライブ 2D の全体についての発表をしていただきます。中条さん、よろしくお願いいたします。はい、私の方から全体のお話をさせていただきます。クリエイターの皆様、ユーザーの皆様、ライブ 2D をご愛顧いただきありがとうございます。そしてようこそアライブへ。今年は4年ぶりに、リアル開催が復活しました。会場では展示や懇親会がありますので、クリエイター同士の交流や出会いの場になればと思っております。セッションについては、会場だけでなくオンラインで世界中のクリエイターに同時配信をしております。海外ユーザーの増加を受け、今年は初めて全セッションを日本語、英語の2カ国語でお送りします。この後、当社からは製品やサービスの発表を行います。そして、午後からは世界中のトップクリエイターによる発表がありますので、ぜひ最後までお楽しみいただければ幸いです。まず最初に、ユーザーの利用状況と当社の取り組みについてご紹介します。海外のユーザーはここ数年で急激に伸びており、現在では Cubism Pro ライセンスの販売数の約6割を占めております。その内訳はアメリカが最も大きく約4割を占めていますが、中国や韓国、その他アジア諸国やヨーロッパなど幅広くご利用いただいております。Cubism Pro を無償提供する教育支援プログラム LEAP は世界中の教育機関をサポートしています。これまでに大学や専門学校を中心に344校、3万名を超える学生をサポートしてきました。最近ではさらに若い世代からの要望が増え、2023年8月からは支援対象を高校等の部活動まで広げてきました。2020年から始まった学割プログラムでは学生に 76% の割引を提供し、年々利用者が増えています。お求めやすい価格によって最近では幅広い国の学生による利用が広がっております。アライブというイベントはライブ 2D キュビズムのバージョン 1.0 のリリースの直後の2014年から始まって、今年で10年目を迎えます。
この10年の間、世界中のクリエイターの皆さんにご参加いただきました。私たち Live2D スタッフは、100年後も愛されるツールを目指して、クリエイターに役立つ製品やサービスの開発に取り組んできました。クリエイターの皆様には、様々な形で Live2D のコミュニティにご参加いただき誠にありがとうございます。Live2D も皆様と一緒に発展していきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。はい、中条さんありがとうございました。Live2D ユーザーも海外の方が過半数を超えているということで、本当にね、最近は SNS などを見ていても、海外のユーザーの方増えているなと感じますよね。そうですね、本当になんか、アメリカとかでもどんどん使われるようになって、世界中で広がっていってとても嬉しい状況ですね。そうですね、役割の方も広がっているということで、Live2D ブーとかでね、活動している学生の方とかもいらっしゃるんですかね。楽しそうですね。はい。これからも Live2D の広がり楽しみにしていきたいと思います。はい。では、ここで海外からのメッセージを紹介いたします。英語圏で最大のユーザーコミュニティである Live2D コミュニティ Discord の管理者、ランさんです。Hello everyone, my name is Ran, or in other socials, I'm also known as Pixelvertis.I'm a Live2D animator, and now I also manage the Live2D community Discord server. So I'm here to speak about our Discord community. The server was first founded by Brian Sui of Iron Vortex in 2016, which makes us as the first Live2D English user community. Since then, in 2020, I serve as a moderator, and as of October 2023, I have the privilege of serving as the new admin.The Discord community has grown to be a space where creators from all around the world come together to learn and share their passions for Live2D, like showcasing their work, asking for feedback, and connecting with potential clients. We are building a supportive environment for Live2D users to learn and grow together. No matter if you're a professional or just starting out, everyone is welcome. I'm also been told that from a Live2D user survey,Our community has received high recommendation ratings. We are very proud of that news. So also here want to say thank you. Thank you so much to our amazing members. We are aiming to launch a new and improved community by next year. This is a big project for us, so we will appreciate your patience and support. If you have a passion in Live2D as we are, we invite you to be a part of our community. I'll see you there and thank you.ランさんありがとうございました。では続きまして、キュビズムの佐藤さんからキュビズムについて発表をしていただきます。佐藤さんよろしくお願いいたします。はい、お願いします。それではキュビズムの最新情報についてご紹介します。まずはキュビズム 5.1 に搭載予定の新機能についてご紹介します。まず一つ目ですが、モデルテンプレート機能を刷新します。従来のモデルテンプレートはモデリングの一番最初の工程で行い、全体にしか適用できませんでした。今回の刷新でモデルを作成中でも部位ごとに別々のテンプレートを適用することができるようになります。これによって精度が向上し、テンプレートの再利用化も可能になります。UI の改善も含めたより使いやすいテンプレート機能を目指していきます。続いて外部ソフトとの連携を強化します。制作効率を上げる仕組みとして、キュビズムエディターと外部ソフト間で相互に連携を取れる API を初めて提供します。例えば、トラッキングソフトと連携した場合、トラッキング情報をもとにエディター上のモデルを操作することができます。また、エディターのモデル情報をトラッキングソフトに送ることで、エディター上で編集しながら実環境でのプレビューも実現可能です。次は、キュビズムエディターにホーム画面を新規に追加します。ホーム画面には最近利用したファイルの一覧やブックマーク、サンプルモデルの一覧など、ファイルを管理するのに便利な機能やその他 Tips、チュートリアルを表示することで、初心者の方から上級者まで幅広く利用できます。続いて 3D 表現の適用です。この機能は 3D 的な表現を自動でつけてくれる編集機能の一つです。どれくらい動かすかの回転角度、
物体の奥行き感に加えてパースの強さを設定することで、角度 X、Y のパラメータすべてにキーを自動で生成してくれます。この機能で立体的な動きを作った後に、クリエイターの方が自身のイメージに合う形に変形を加えていくことで、素早く理想の動きを作り込んでいけます。キュビズム 5.0 では、初めての AI 機能である顔の動きの自動生成が搭載されました。今回第2弾となるキュビズム 5.1 で搭載される AI 機能を紹介します。1つ目は、デフォーマーの自動生成を強化します。第1弾では顔に対してのデフォーマーの生成だけでしたが、全身に適用が可能になります。各アートメッシュが体のどの部位なのかを AI が推定することで、最低限必要なデフォーマー構造が自動生成されます。自動生成された結果は一覧で表示されるので、正しいデフォーマー構造になっているか確認し、必要に応じて手動で調整することもできます。2つ目は、指定の部位の揺れを自動でつけてくれる機能です。髪や衣服などの揺れをつけるためのワープデフォーマーに対して動きを自動で生成します。揺れ具合を確認しながら細かい調整も可能です。さらに適用した後にこれまで通りに手動でワープデフォーマーを編集することもできます。AI 機能を2つ紹介してきましたが、改めて Live2D での AI 研究ポリシーについて触れておきたいと思います。Live2D では AI がクリエイターにとって変わるような技術開発をするのではなく、クリエイターを補助するためのアシスタントとしての AI を活用していきます。例えば、すべて全自動でやってくれるだとか、イラストをゼロから生み出すなどの活用ではなく、クリエイターが幸せになるための AI 研究を行っていきます。搭載予定の機能もすべてこのポリシーに沿って研究開発を行っております。ということで、新機能を紹介してきましたが、キュビズム 5.1 は今回もアルファ版を公開します。現在絶賛開発中ですが、来年の春には公開できるよう進めています。日本語版、英語版、中国語版を同時に公開する予定ですので、ぜひお試しいただき、フィードバックをお願いします。で、ここで終わりではなく、さらにですね、素材分けを簡単にするための Photoshop プラグインを新たに提供します。ざっくりと選択範囲を指定すると、対象を推定した上でアンチエリアスのかかった状態で切り抜き、その対象の後ろにある線や塗りも自然な状態で書き足してくれます。さらに元画像、背景、前景を保ち、処理結果の手直しも可能です。リリース時期は Cubism 5.1 アルファ版よりも早く提供できるよう開発中です。それ以外にも新たに Cubism SDK が Unreal Engine に対応します。Unreal Engine への対応は多くのユーザーさんから要望いただいておりました。Unreal Engine 標準のコンポーネントで構成することにより、親和性が高く、開発フローの中で自然に組み込むことが可能です。また他のツールやアセット等の互換性も高まり、様々なゲームやアプリケーションでの利用も容易になります。リリースの日程はまだ未定ですが、Live2D を使ったゲームを作る際の大きな選択肢になるかと思います。ぜひご期待ください。最後にお知らせです。この後、Cubismグループのセッションがあります。Cubism 5.0 で搭載されたモーションシンクを使ったモデルの作り方や、モーションシンクの活用例を詳しく解説しますので、ぜひご覧いただければと思います。また、Cubism の展示エリアに、リアルタイムでモーションシンクを動かすことができるアプリを展示しております。この写真は過去のイベントのものですが、このような等身大タッチパネルが展示されておりますので、来場されている方はぜひお試しください。Cubism からは以上になります。はい、佐藤さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。Cubism 5の新機能がたくさん発表されましたけれども、去年もね、なかなかすごい衝撃的な内容でしたけど、今年もまたすごい進化を遂げそうですね。そうですね。また5.0 とは少し違う機能っていうところでの発展みたいな形で、ユーザーさんに新しい機能っていうのをお届けできればなというふうに思っております。
本当にね、手間をね、削減したり、効率よく進められるといった機能が多かったと思うので、とてもクリエイターさんの助けになるような機能で、とっても楽しみです。はい。よろしくお願いします。はい。では続きまして、企画制作石川さんから映画映像プロジェクトについての発表をお願いいたします。石川さん、よろしくお願いいたします。はい。よろしくお願いします。はい。それでは、私の方からですね、映画映像プロジェクトについてご紹介させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい。まずですね、昨年のアライブでも発表しました TR3 についてですね、改めて触れたいと思います。このプロジェクトに関してですけれども、映画制作が実現できるということを証明することを目指すプロジェクトとしてですね、映画レベルの表現品質と、妥当なコストで実現する制作効率の達成を目指して、ステップ1、ステップ2と2段階のステップを設けてですね、制作体制の強化、技術開発を行うものとしております。ステップ2についてはですね、現在ちょっと商業作品への参加に注力していることもありまして、一旦停止中となっているんですけれども、ステップ1についてですね、すでに公開中ですけれども、ここで改めてですね、ご覧いただきたいと思います。はい。このステップ1の制作、公開で得られた反応、課題というものをもとにですね、次のフェーズに今移行しております。制作ではですね、引き続きクオリティの向上と商業作品制作のスケジュールへの対応やですね、収益化を目指しています。開発ではコースの大幅な削減と実制作に連動する機能改善に取り組んでおります。これまでのですね、社内トライアルから商業作品への制作参加に軸を移して、アニメーション事業というものを本格的に指導しているという状況になっております。それでは取り組んでいる研究の一部をですね、ご紹介します。今回紹介する研究中の機能はですね、Cubism M という映像専用の研究開発版エディターの機能となっておりますので、あらかじめご了承ください。はい。まずはこちらのですね、ボーンスキニングというところなんですけれども、このボーンスキニングを用いて、モデリングとアニメーション制作の効率を上げる機能を研究開発中です。モデリングでは、これまでは FK 的な操作でモデルの動きを作ってきましたけれども、この機能ではですね、IK による操作が可能になっておりまして、地面に足を設置させるなどの難しい動きも作れるようになっています。さらに、ボーンスキニングを設定後でもデフォーマーなどでですね、ライブ 2D 従来の編集機能を組み合わせて利用することができます。アニメーションでは、従来のパラメータを操作することによる FK 的な動き付けに加えて、パラメータを一つ一つ操作することなく、ボーンをIK 的に動かすことで、簡単に動きをつけることができる。そういった機能になっています。続きまして、その他ですね、2つの研究中の機能を紹介します。左のパス起動による制御では、アートメッシュなどのオブジェクトの起動をパスで直接的に制御する機能ですね、研究開発中です。最終的には、タイムラインのキー間の保管などで、キーを増やさずにより複雑な動きを自由に表現できることを目指しています。右の 3D 形状に沿ったデフォーマー機能では、取り込んだ 3D モデルの形状をデフォーマーに適用することで、ライブ 2D の描画オブジェクトを 3D の形状に沿って変形させることができます。これによって 3D モデルを使ったアニメーションを利用して、ライブ 2D モデルを制御することができるというような機能になっております。続きまして、制作の取り組みについて、ご案内します。まず、体制の強化というところで、これまで表現に合わせてですね、制作チームを分けて対応しておりました。今後ですね、このノウハウの共有とか表現の向上、
フレキシブルな制作体制構築っていうのを目指しておりまして、そのため一つのチームに現在統合したものとしております。この体制によってですね、大規模な作品とかプロジェクトへの参加が可能になるということで、今この体制でいろんな作品のですね、制作に参加させていただいているっていうような状況になっております。そして、現在注力している商業アニメーション作品への参加についてです。ゲーム関連の PV やですね、アニメの次回予告、そしてアニメーション本編内のカット制作ですね。そういったことも含めてですね、今すでに8作品への制作参加をしております。クライアントさんなどですね、関係各所からは非常にポジティブな反応をいただいておりまして、ご相談も非常に今増えてきております。今後ですね、さらに多様な作品にですね、我々積極的に参加していきたいと思っております。また、携わった作品についてなんですけれども、ライブ 2D クリエイティブスタジオのウェブサイトの方にですね、一部ですけれども、情報も掲載しておりますので、ぜひそちらも合わせてご確認いただければと思います。はい。そしてですね、ライブ 2D 初の、試みとなるものなんですけれども、ライブ 2D をメインとしたアニメーション作品についてになります。で、こちらはですね、一部のカット制作ということではなくてですね、ほぼ全編を通してライブ 2D を表現の中心としたものですね。そういったショートアニメーションを現在制作中になっております。で、この作品はですね、これまでのような社内のトライアルとか研究作品というような位置づけではなくてですね、他社と協業した、いわゆる商業アニメーション作品となっておりまして、現在、こちらを、鋭意制作中ということで、スタジオの中でですね、頑張って制作をしております。最後になんですけれども、この機能研究とアニメーション制作を、加速していきたいと、思っております。先ほどのですね、ご案内しましたショートアニメっていうのをしっかり制作していきながらですね、様々な作品にも参加していきたいなと思っております。また、体制としてもですね、いろんな幅広い作品にも、対応するためにですね、スキルを持つ様々な方々と連携、協業していきたいなと思って活動しております。先ほどの開発の機能研究と、こういったですね、アニメーションの実制作を通じてですね、映画に対応できる制作体制を持つスタジオっていうものに発展させていきながらですね、ライブ 2D の市場をさらに広げていきたいなと思っておりますので、ぜひ我々の活動についてご期待いただければなというふうに考えております。映画映像については以上となります。はい、石川さんありがとうございました。ありがとうございました。ライブ 2D のメインとしたアニメーション作品を制作中ということで、これはライブ 2D で制作しましたと言えるアニメーションがテレビで見られるようになるわけですね。そうですね、はい。頑張って制作していきます。いや、すごい楽しみですね。これからもアニメーションにもどんどん参加していくということで、そしていずれは映画制作ということで、とても夢が広がりますね。楽しみにしています。ありがとうございます。頑張っていきます。はい。では続きまして、新島上島さんから新島についての発表をしていただきます。上島さん、よろしくお願いいたします。はい、そうしましたら、新島チーム上島より、新島マーケットの2023をお伝えさせていただきます。主に、私からは2023年中の新島の機能のアップデートについてご共有させていただきます。まずは、新島の会員数の推移についてです。新島は、昨年に引き続き順調に会員数を伸ばしまして、おかげさまで今年の9月に会員数10万人を突破いたしました。毎月多くのクリエイターの方々が魅力的な作品を投稿し続けていただいているおかげだと考えております。この場を借りて改めてありがとうございます。はい、ここからは2023年中にリリースを行った機能の詳細をご共有させていただきます。まずはオーダーメイド取引後のクリエイターの評価機能についてです。購入者の方がクリエイターを探す際に過去の実績と評価を確認できるようになりました。クリエイターの方への応援メッセージを通じて今後の創作のモチベーションにつながってほしいと考えております。
続きまして、10月にリリースをしましたオーダーメイドプラン機能です。これまでもにじまではイラストやライブ 2D モデルをクリエイターに依頼することができるオーダーメイドの機能がありましたが、今回のオーダーメイドプラン機能では、クリエイターが提供できるプランを作成し、自身のスキルをアピールしやすくなりました。今後、依頼したい要件というものを購入者の方が確認しやすくなりますので、これまでよりも理想のクリエイターの方を見つけやすくなっていると考えております。また、プラン登録では各カテゴリーや用途ごとに詳細な項目を用意し、事前に入力することができるようになりました。初めて登録をする方も入力項目を用意しておりますので、取引の条件を手順に沿って記載していただけるようになっております。また、購入者の方に事前に取引の条件を伝えることができますので、これまでよりもスムーズな取引を実現できると考えております。オーダーメイドのプラン投稿機能と並行して、オーダーメイドの相談機能もリリースを行いました。こちらは購入者の方がクリエイターへ相談をするハードルを下げるための機能になっております。これまでにじまではユーザーからオーダーメイドを依頼する際にどのように依頼をしたらよいかわからないというご要望を数多くいただいておりました。今回初心者の方でも相談がしやすくなるよう相談項目をあらかじめ用意しまして、クリエイターの方に作品の要望を伝えやすくなったと考えております。ユーザーとクリエイターの間の理想の作品制作の手助けになればと考えております。次に、にじまの特徴的な機能である Live2D プレビューの機能のアップデートです。こちら今回、Live2D モデルの魅力を最大限に伝えるために、Live2D プレビューを開いた際、モーションを設定しているモデルは、モーションがランダムで、自動再生されるようになる機能を搭載いたしました。スタートモーションを設定しているモデルは、ランダムではなく、スタートモーションが優先して、自動再生されるようになっておりますので、このモーションをぜひ見てほしいというものがあれば、ぜひ設定を行った上でご投稿いただければと思います。続いて、Web サービス全般のセキュリティの強化についてです。不正アクセスの対策や不正取引防止に向けた対応を進めました。上記以外にも取り組みを進めておりまして、引き続きサービスをご利用する方が安心して取引を行える環境の整備を進めております。以上が2023年中のこれまでの機能追加です。こちら今表示しているものがですね、主に機能アップデートとして予定をしているものになっています。購入者の方と理想の作品やクリエイターとがつながれる場を目指してサービスを運用しております。これからもご登録いただいたクリエイターの魅力的な作品発信ができるよう運営を頑張ってまいりたいと思っております。最後になりますが、にじまは2023年10月でおかげさまで5周年を迎えることができました。多くのクリエイターやユーザーの方に支えられてきたおかげだと考えております。まだまだ未熟な点も多いところもありますが、Live2D クリエイターの方が今後も楽しく創作活動ができるようスタッフ一同頑張りますので、ぜひ応援よろしくお願いいたします。はい。続いて VTuber 向けのトラッキングソフトのにじまライブについて原さんから発表をお願いいたします。はい。それではここからは私、原からにじまライブについてお伝えしていきます。よろしくお願いします。まずはじめに、にじまライブが目指しているものについて皆さんにお伝えしたいと思います。にじまライブが目指すのは VTuber や Live2D モデラーの皆さんが自己表現を自由に楽しめる世界を作ることです。にじまライブは後発で他のトラッキングソフトを追いかける立場ですが、それぞれのアプリが進化を競うことでユーザーの皆さんにより良い環境をお届けできると考えています。また、私たち Live2D 社が自らトラッキングアプリを開発することで Live2D 表現の進化を加速し、最終的に Live2D 業界や VTuber 業界全体の盛り上がりや技術の向上に貢献したいという思いもあります。これにより、私たちが目指している世界に近づきたいと考えています。ユーザーの皆様からもフィードバックをいただきながら、今後もより良いものをお届けできるように頑張っていきますので、応援していただけると嬉しいです。それではここからは2023年の振り返りと今後についてご紹介していきます。
今年は2回の新機能追加を含む全9回のアップデートを行いました。4月にリリースした 1.5 の主な新機能はこちらの2つです。リップシンク機能ではマイクから取得した音声でモデルを動かすことができます。ブレンドシェイプで作成したあいうえおの口にも対応しています。表情作成機能ではにじまライブだけで簡単に表情データを作ることができるようになりました。9月にリリースした 1.6 の主な新機能はこちらの2つです。ハンドトラッキング機能では Web カメラで手の動きを取得できるようになりました。手のアイテムを無料配布していますので、ハンドトラッキング未対応のモデルでも簡単に手を動かす体験ができます。エフェクト機能では画面に特殊効果をかけられるようになりました。モザイクや色修査などエフェクトの数は15種類以上ありまして、背景レイヤー、モデルレイヤー全体にそれぞれかけられます。この他にも複数の新機能を追加しています。アプリ本体以外の部分でも新しい取り組みを行いました。新設した X のアカウントでは VTuber 向けの無料素材やアプリの最新情報などをお届けしているので、ぜひフォローをお願いします。また、ショート動画コンテストにじまライブチャレンジも開催しました。各種サイトも新しくなり、ユーザーの皆さんが知りたい情報へアクセスしやすくなりました。マニュアルチュートリアルはキュビズムと同じページへ統合し、操作性や一覧性がアップしています。オフィシャルサイトも全面的にリニューアルを行いました。また今年から新たに英語での情報発信にも力を入れています。先ほどご紹介したマニュアルサイト、オフィシャルサイトはそれぞれ英語版もご用意しています。また、X での新機能リリース告知や素材配布についても英語での投稿を開始しました。今後も世界中のユーザーさんがにじまライブを使いやすくなるように、引き続き国内だけではなく海外への情報発信も強化していきます。最後に今後実装予定の機能をご紹介します。プラグイン機能ではユーザーさんがにじまライブのトラッキング情報と連携したソフトの開発ができるようになる予定です。また、1.6 で実装したエフェクト機能へ新たなエフェクトを追加するなどのバージョンアップを予定しています。ライブ 2D キュビズムとの連携では、キュビズム5で作成したモーションシンク対応のモデルを動かせるようになるほか、より便利に使用できるような連携の強化を行っていく予定です。にじまライブは今後もアプリの開発や運営を通して皆さんの表現活動を応援していきます。これからも引き続きよろしくお願いいたします。ということで、私からの発表は以上になります。はい、上島さん、原さん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。まずは、にじまが会員数10万人と5周年ということでおめでとうございます。ありがとうございます。一人に皆さんから支えていただいたおかげかなと思っております。はい。にじまはやっぱりクリエイターさんが初めてモデルを制作された方とか、まずね、登録してチャレンジしていただきたいなと思うところだと思いますので、機能もたくさん使いやすいものが追加されていると思うので、ぜひ利用していただきたいですね。はい、そしてにじまライブはもうね、私が直接いつも使っておりますので、いつもお世話になっております。こちらこそお世話になっております。はいね、エフェクト機能だったり、ハンドトラッキングだったり、配信者が使ってすごく楽しい機能がいっぱいありますので、ぜひぜひ VTuber の方々使っていただきたいですね。はい。はい、今後の機能の追加にも楽しみにしております。はい、よろしくお願いします。はい。では、最後の発表になります。では、最後、ライブ 2D 塾キューブ先輩から塾についての発表をしていただきます。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、では改めまして、ライブ 2D 塾のキューブと申します。私の方からはですね、ライブ 2D 塾の活動と今後の展開についてご紹介させて、いただければと思います。はい、では改めてのご紹介にはなりますが、ライブ 2D 塾ですね、ライブ 2D クリエイティブスタジオが運営しているオンライン講座なんですが、そもそもライブ 2D クリエイティブスタジオとは何なのかというところから、のご紹介にはなるんですけれども、ライブ 2D クリエイティブスタジオとは、ライブ 2D 社内のデザイナーチームですね、塾の運営であったりですとか、またゲーム、アプリ、映像などの受託制作ですね、映画制作に向けた研究など、ライブ 2D 発展のための様々な取り組みを、行っております。
そしてですね、ライブ 2D クリエイティブスタジオが運営するライブ 2D 公式のオンライン講座がライブ 2D 塾、というわけなんですけれども、YouTube の、ライブ 2D クリエイティブスタジオとライブ 2D 塾のチャンネルですね、そちらのチャンネルの方でオンライン講座を運営しておりまして、YouTube チャンネルの、メンバーシップ登録をしていただくことで、月額990円でライブ 2D 学び放題の公式オンライン講座サービスとなっております。ライブ 2D 塾ではですね、メインのコンテンツとしては毎月動画講座を、投稿しております。基礎からしっかり学ぶ講座でしたり、応用テクニックや、最新の機能や技法を解説する講座まで、幅広く展開しております。こちらがですね、VTuber モデルはもちろんですけれども、動くイラストのような映像作品だったり、あとはゲーム用モデルなど、様々な用途やレベルに沿った講座がありますので、自分の学びたいことをピンポイントで学ぶことができる、講座になっております。ちょっと例としてね、いくつかお見せさせていただければと思うんですけれども、最近反響の特に大きかった講座としては、こちらのですね、シンプルなパラメータで真横を向けるモデルを作ろうという、このようにね、真横90度まで向けるような、モデルの作り方なんですけれども、こういったちょっと力技になりがちな90度の横向きモデルっていうものを、新機能とかを取り入れながら、シンプルなパラメータで効率よく作る方法などを、解説しています。こちらは特にですね、ある程度ライブ 2D に慣れてきたけど、もうちょっと目を引くような高可動域モデルも作っていきたいというモチベーションの高い中上級者の方に特におすすめな講座になっております。続きましてもう一つですね、最近反響の大きかった講座として、新機能ですね、顔の動きを自動生成で効率化という講座なんですけれども、こちらが Cubism 5の目玉機能でもある顔の動きの自動生成を、使用しまして、こちらで効率的に顔の角度 X を作る方法について、解説している講座になっております。こうしたですね、エディターの新機能なんかもいち早く検証して取り入れられるっていうのが公式の講座ならではの強みなんじゃないかなと、思っております。あとは先ほどの、ご紹介した講座もそうなんですけれども、基本的にほぼ全ての講座で使用しているモデルデータだったり、モーションデータを配布していますので、実際のデータを手元で見ながらじっくり勉強していただけるのも、ライブ 2D 塾のポイントなのかなと思っております。加えてですね、毎月の講座に、加えまして生配信も頻繁に行っております。こちらがですね、講座の補足的な内容であったり、あとは塾面の方からいただいたデータの添削が結構特に、好評いただいてるんですけれども、その他にも、豪華なゲストをお呼びしての座談会なども、行っております。こちらですね、直接リアルタイムで、視聴者の方からのご質問にお答えできる貴重な機会に、なっております。また最近ではですね、特にショート動画とか TikTok などにも、力を入れておりまして、こちらですね、ライブ 2D 制作で役に立つちょっとした Tips だったり、制作のコツなどを1分程度でサクッと見られる、ショート動画で投稿しております。こちらがですね、意外と知られていない便利機能の紹介などもあるので、1分程度隙間時間にチェックしていただくのがおすすめな、ものになっております。ということで様々活動を続けておりますが、塾面も、昨年のアライブから引き続き増加中ということで、コンテンツ数的にもね、かなりのペースで、増加しておりまして、ご覧の通り、動画講座で28講座ありまして、生配信も270本と、かなり充実したチャンネルになっているかと思います。出演していただいているゲストクリエイターの方も、35名と、なっておりまして、かなり盛り上がりを見せているんじゃないかなと思っております。で、メンバーシップに登録していただいた塾面からもね、嬉しい言葉はたくさんいただいておりますね。はい、最近特に添削がかなりためになったというお声を、多くいただいておりますので、ご興味ある方いたらぜひ添削サービスも検討いただければと思っております。でこちらの塾のメンバーシップに登録していただくと、塾面限定のですね、Discord サーバーにも入ることが、できます。こちらでですね、メンバー同士で制作のお悩みを相談して解決しているという例も多いので、かなり有意義に活用していただいているコミュニティに、なっているような印象です。もう現状すでにサーバー参加していただいている塾面400人を超えておりまして、かなり大規模なサーバーになってきているなという印象です。続いてですね、今後の予定としまして、ライブ 2D クリエイターさん同士の、対談も企画しております。
塾ではですね、今までもたくさんのクリエイターさんにゲストでお越しいただいて、塾からのインタビュー形式で、コラボ企画を、してきましたけれども、今後はクリエイターさん同士の交流の場も作っていこうということで、これまで出演いただいたクリエイターさんも含め、活躍する分野の近い方を特に、集めまして、最近気になっている表現など、いろいろと語り合っていただきたいなと思っております。プロのクリエイターに、添削していただく配信というのも新企画として、これまでよりパワーアップしていく予定となっております。これまでもですね、塾のデザイナーによる添削であったりですとか、ゲストクリエイターとのコラボの中で、添削いただくという、企画もありましたけれども、今後はゲストによる添削に絞った企画として、より本腰を入れて、さまざまなクリエイターさんに添削していただく企画を進行中です。まずはですね、ケッフィーさんとの、コラボで添削していただく企画を11月に、このアライブがある時にはすでに配信しているかなと思いますので、こちらぜひチェックいただければと思います。はい、というわけで塾からはこちらで以上になります。ぜひぜひ皆様のメンバーシップ登録お待ちしております。はい、キューブ先輩ありがとうございました。ありがとうございました。塾は8月に2周年を迎えましてね。そうですね。2周年もいろいろとイベントをやったり、グッズを販売したりなどしましたけれども、そしてもう講座数ももうすぐ30のオーダーにも突入しそうな感じですよね。そうですね。おかげさまで、はい、ここまで続けることができたという感じですね。はい。これからも発表にあったようにいろいろなね、企画とか配信やっていきたいと思いますので、今後ともよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、というわけで発表は以上となります。じゃあ最後に今回の基調講演の総括を中条さんからお願いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、今年でアライブ10周年ということで、もう本当、すごい長く続けられてきてよかったなと思っておりますが、先ほどお話した通り、ライブ 2D100 年後も残るようなツールになっていきたいなということで、アライブもぜひ、もうちょっと私は生きてないかもしれないですけど、100周年とか目指して、本当に皆さんと一緒に盛り上げていけたらなと思っておりますので、ぜひ最後まで楽しんでいただければと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。ということで、基調講演アライブ2023でした。この後はライブ 2D クリエイティブアワーズの表彰式を行いたいと思っております。そしてリアル会場にお越しの方は展示や、他のユーザー様との交流などを楽しんでいただければと思います。ライブ 2D スタッフもセッション会場や展示エリアにおりますとのことなので、よければ声をかけてみてはいかがでしょうかということで、はい、最後まで楽しんでいってください。では皆さん最後まで見ていただいてありがとうございました。バイバーイ。楽しんでください。ありがとうございました。ありがとうございました。